昼から雨が降る予報だね。傘は持っていかなきゃ。でもどうして雨が降るってわかるんだろう。天気の変化には何か決まりがあるのかな。博士、天気の変化に決まりがあるかどうかを調べたいんだけど、どうやって調べたらいいかな。なるほどね。それじゃあ数日間の気象情報を集めてみてはどうかな。気象情報？気象庁のウェブページから気象レーダーの画像や気象衛星の雲画像、それとアメダスの情報を集めるのさ。気象衛星の雲画像は宇宙から撮影した雲の様子ってことはわかるんだけど、アメダスって何？ここで学びとサーチング。これがアメダスだ。アメダスは雨量、風速、気温などさまざまな気象データを計測するための観測装置だ。アメダスは全国に設置していて、岡山県には25箇所ある。君の家の近くにもあるかもしれないな。気温は温度計で測っているのはわかるんだけど、雨の量はどうやって測っているの？これが雨の量を測る雨量計だ。シーソーのような構造になっている。降った雨は片方のマスにたまり、いっぱいにたまると反対側に倒れる。このシーソーが動いた回数で雨の量を測るんだ。1回動いた時の雨の量は 0.5 ミリ、だから2回倒れたら1ミリの雨が降ったというわけ。へえ、そういうことだったんだ。仕組みは分かったけど、天気予報で大雨の時に何ミリの雨が降るって言っているけど、例えば10ミリの雨ってどのくらいの量なの？1時間に10ミリの雨が降ってそのまま溜まった場合、1時間で水深が1センチになるということだ。なんだ、全然大したことないじゃん。本当にそうかな。量にすると1平方メートルに10リットルの雨が降ったことになる。こんな雨が町中に降って土地の低い方に水が集まってくると、わわわ、大変だ。アメダスの情報は岡山地方気象台に集まってくる。集められたデータは天気予報や大雨の警報、注意報を出すために利用されているんだ。ここで働く人たちが岡山の警報や注意報を出しているんだね。気象庁のウェブページではこうして集められた全国の気象情報を見ることができる。これらのデータは過去に遡って見ることもできるんだ。じゃあまずは数日間の気象情報を集めて、天気の変化に決まりがあるか調べてみるよ。岡山地方気象台では気象台の見学や天気の様子がよくわかるイベントも行っている。身近な天気の中には不思議がいっぱい。岡山地方気象台で君も天気の秘密を見つけよう。本物に会いに出かけよう。いつも学びとタレ。